ぐっすりだね、もぼうくん。何の取り柄もない男、もぼう。そんなもぼうの前に現れた女の子の正体は死亡フラグ。もぼうは死亡フラグを回避することができるのか。全力回避、フラグちゃん。俺の名はもぼう。今日から高校生として新生活の始まりだ。あれ、この枠はなんだ。で、うわ、もうこんな時間。登校初日から遅刻とか最悪だ。うわ、行っちゃったって。ごめんなさい。あれ、フラグちゃん、もしかして死亡フラグが立ったのか。ありがとうございます。多分人違いだと思います。私は肌のマミです。そう言われれば髪がちょっと違うような。あ、遅刻しちゃう。じゃあ私はこれで。人違いか。だったよ。うわ、師匠じゃないか。どうしたんだこんなところで。のぼうくん、なんだかこの世界おかしいと思わない？そうだ、このセリフの枠みたいなの、これがずっとつきまとってくるんだよ。まるでゲーム画面みたいじゃないか。大正解。のぼうくんは今恋愛シミュレーションゲームドキフラメモリーズの中にいるんだよ。なんだって、一体どうして。もしかして師匠の仕業か。まあ細かいことは気にしないで、この状況を楽しみなよ。それもそうだな、美少女キャラを攻略しまくってハーレムエンドを目指そうじゃないか。その息だよ、もぼうくん。ところで遅刻してたんじゃなかった？忘れてた。選択肢間に合ってよかったね。これからもぼうくんには恋愛ゲームお決まりの出会いイベントが待ってるよ。それくらい知ってるさ、いろんな美少女たちと出会うんだろ。できれば全員巨乳がいいな。あれ、生存フラグさん。はあ、そこ私の靴箱だし、どいてくんない。マジ邪魔なんですけど。生存フラグさんじゃない、ゴリゴリのギャル。こわっ、うわ、びっくりした。それは選択肢だね。この2択がもぼうくんのゲームの分岐に関わってくるんだ。そうなのか。あって、これおかしくない。何この究極の2択。ほらほら、早く選びなよ。くそ、どっちを選べばいいんだ。早くしないとチャイム鳴っちゃうよ。こっちだ。すみません、どうか許してください。うわ、キモ、最悪。あっちゃー、失敗だ。土下座が正解だったんじゃないかな。いや、どっちの選択肢もおかしくない。あれ、モブミじゃないのか。私はモブコ、よろしくね。うわ、またか選択肢。こんなの顔を褒めるに決まってるだろう。確かに胸は大きくて俺好みだけど、初対面では言えない。あ、モブオ君、足元にゴキブリが。えー、なに、どこ。あ、君って胸が大きくて最高だねって、口が勝手に。やだ、どこ見てんのよ。うわ、今のわざとじゃないよね、師匠。ごめんね、落ちてた消しゴムゴキブリかと思っちゃった。好感度。今日は散々だったよ。朝の巨乳事件のせいで女の子からは距離を置かれるし、これじゃ攻略どころじゃないよ。一人に絞った方がいいんじゃないかな。ほら、今朝ぶつかった子とかどう。噂をすれば。のぼうくん、あれを見て。あれがあの子のもぼうくんに対する好感度メーターだよ。もう 100% じゃないか。きっとあの子、もぼうくんに一目惚れしたんだよ。一目惚れ、それは嬉しいな。放課後デートでも誘ってみなよ。 100% ならいけるはずだ。見ておいてよ、師匠。俺とデートでも行かないか。え、お待たせ、いっぱい買ってきたよ、フラグちゃん。フラグちゃん、誰ですかそれ。私はマミですよ。あーつい、ごめんよマミちゃん。ほら、これでも食べてゆっくり話そう。私、こんなにいっぱい食べれないです。あれ、そうなの。いつもは、って、君はフラグちゃんじゃないのか。あの、モブオさん、誰と勘違いしているかわかりませんが、他の女の子の話をするのはやめてください。いや、でもフラグちゃんはいつも一緒にいる気がするし、俺が嫌だって言ってもついてくるし。もう、知りません。ちょっと待ってよ、フラグ。あ、違う、マミちゃん。イベントスチル。ボーボー君、デートでは別の子の話はご法度だよ。せっかくのデートイベントなのにスチルを回収しなきゃ。スチル、恋愛ゲームにある特別な美少女のイラストだよ。今回はマミちゃんの笑顔スチルが手に入るはずだったのに。そういえば俺の前では一度も笑ってないな。俺、諦めないよ。やめてください。いいじゃん、カラオケでも行こうぜ。何もしないからさ。そこまでだ、この子に構わないでくれ。ロボーさん、なんだこいつ。やっちまおうぜ。ギャー、
痛い、やめて、ごめんなさい。おい、何してるんだ、やめろ。イケメンヘッドロックからのイケメンヘッドロック、イケメンヘッドロック、うわー、こいつめっちゃイケメンだ、逃げろ。ありがとうございます。君も大丈夫かい？大丈夫です。お坊さん、ごめんなさい、私この人のこと好きになっちゃいました。ちょっと、さよなら、お坊さん。そんな残念だったね、モボー君。君は所詮このゲームのモブなんだ。ひどいよ、師匠。やっぱりモボー君で遊ぶの楽しい。恋愛フラグにおもちゃにされるモブオであった。面白いと思った人はチャンネル登録と高評価をお願いします。どうしようかな。立ちました。ごめん、するよ、ごめんって、フラグちゃん。待